日本の処理水放出に無駄な抵抗をする中国、韓国人。今、彼らが大ピンチです。2023年8月24日、いよいよ、アルプス処理水の海洋放出が始まりました。この処理水放出に関して、なぜか、韓国や中国の国民、そして日本の左翼政党が、意味不明にも反響乱になっているようです。まるで、この処理水によって、海域が汚染されて、すべての魚介類が食べられなくなるみたいですよね。ところが、これだけヒートアップしているのは、世界でも、この2つの国、そして一部日本の反日政党だけです。世界の国々では、日本の処理水放出の正当性及び安全性については理解をしています。IAEA によってもそれは保証されていますよね。そして、彼らは、韓国や中国の反応を、驚愕と軽蔑の眼差しで見ているようです。きっと、こいつらは、科学じゃなくて感情だけで判断しているんだろうな。と思っていることでしょう。まあ、実際その通りなんですけども。しかし、正論は、時に人を暴走させます。中でも、中国共産党は、日本の水産物禁輸や中国人観光の訪日を禁止するなど、まさかの反日政策の強硬に打って出ました。これはやばい。と思いきや、正直、日本人としては、よくやった中国共産党。と言いたくなる内容ですよね。そして、むしろ困るのは中国なのでは?と思います。それにしても、今後、中国や韓国、特に野党は、どのように進んでいくのでしょうか?今回は、処理水放出に抵抗するも、自爆するだけで終わりそうな中韓の話題について紹介していきたいと思います。それでは行ってみましょう。日本が、処理水の放出を始めたことに反対して、韓国では、日本産の水産物のボイコットが呼びかけられているようです。まあ、正確には、主導となって動いているのは韓国の野党なんですが、連中のボイコット扇動は、確実に効果を生み出しました。ただし、効果といっても、韓国国内の水産物市場を大きく圧迫するという自爆的な結果なんですけどね。韓国では、今、魚が全く売れなくなったとして、市場の皆さんが悲鳴を上げているんです。韓国のマスコミや、あろうことか、野党議員たちが、日本の処理水は危険だ。と、消費者となる国民を煽った結果がこれです。もちろん、これらは、科学的な根拠を無視した発言に他なりません。処理水の安全を認識しているユン・ソンニョル政権でさえ、今でも、日本の処理水のことを汚染処理水と呼んでいます。どうしても、放射能汚染を強調したいようですね。十分に反日が刷り込まれている韓国国民からの支持率を意識しているのでしょう。無理くり汚染という言葉を使って、汚染処理水と呼んでいるのです。政府が、そんな曖昧な態度を取るから、韓国国民も不安になるんでしょうね。とはいえ反日国家の韓国ですから、科学的に問題がないと説明をしても全く聞く耳など持ちません。安全、危険などは全然関係なく、日本が進めることは、何があっても気に入らないという考えが変わることはないでしょう。ちなみに、それを証明しているある対応が存在します。というのも、韓国は、日本が放出している処理水よりも高い濃度のトリチウムを排出している中国に対しては、全く反対していないんです。これって、根本的におかしい話ですよね。さらに、韓国政府の国務調整室のパク・グヨン第一次長は、日本より高い濃度の処理水を、韓国の原子力発電所は放流している。と、定例記者会見で述べています。いつものことながら、ダブルスタンダードというか、本当に話の通じない国です。しかし、韓国内で、この騒ぎが大きくなればなるほどに、日本産の魚介類どころか、隣国近海の魚も売れなくなってしまいます。現に、韓国の漁業関係の人全員が頭を悩ます結果になっているわけですからね。このままでは、同国経済にとっても、大きな打撃となるでしょう。さらに、韓国の漁港近くにある数多くのお寿司屋さんでも、大変なことになっているようです。汚染水騒ぎが災いし、
今では閑古鳥が鳴いている始末で、一部のお寿司屋さんでは、すでにお店を閉めているところまであるのだとか。これは気の毒ですね。しかし、繰り返しますが、この原因は処理水が危険だ。汚染水だ。と煽り立てる、政治家や活動家、そして反日メディアの異常な行動です。そんな騒ぎに巻き込まれた韓国の水産業者は、日本の処理水放出を阻止できなかった尹政権が悪いにだ。と言って、政権批判をしています。一方、韓国の与党議員の中にも、みんなでお刺身を食べるといったパフォーマンスをしている人がいます。そういえば、最近は、日本でも、小泉進次郎氏が、福島の海でサーフィンをするという、面白パフォーマンスを披露してましたね。韓国でも、一定の理解をしてくれる議員さんがいるのは、いいことです。ただ、このように、処理水の放出は危険ではないとアピールしてはいますが、日本への抗議の声は高まるばかりです。その上日本製品をボイコットしようということで、再びノージャパン運動にまで進展しました。中国でも同じように日本製品のボイコットが起きていますよね。しかも対象はもう魚だけではなくなってしまって、日本製の化粧品から衣類にまで広がり、まるで嘘のはけ口のようにボイコット運動が激しくなっている始末。もう大きく水産物からかけ離れてしまって、何の関係のないものにまで影響が出ているんです。しかし、韓国も中国も、一体何を根拠にして処理水放出に反対しているのでしょうか。しかも、ここまでは国自体も参加するような動きになっていて、もはや世界に恥をさらし続けているだけになってきました。そして、経済にも大きくダメージを受ける結果になっているようです。まず、処理水のことが発表されて起きたのが、食塩の買いだめでした。少し前に韓国でもありましたよね。海が汚染されると、塩も安全でなくなるということから、国民の危機意識が発動したんでしょうね。よく考えると、馬鹿げた行動だとわかるのですが、これも集団意識の一つでしょうか。そして、処理水に反対する過激な行動が表面化。その結果、これまた、韓国と同様に、自国の産業の首を絞める結果になっています。中国共産党が、日本の海産物を全面禁止にしたことで、今、中国の水産業は、まさに、瀕死の状態となっています。いつもは、大勢の人で賑わう水産物市場でも、まさに閑古鳥のありさまで、魚介類の量も激減。中国では、日本の水産物は大人気の食材で、これが手に入らなくなると、飲食店の営業にも大きく影響を与えてしまうのです。それにしても、これだけ処理水の放流に反対して、トリチウムが危険物質だと煽ってくれてますが、日本よりはるかに高度なトリチウムを排出している中国原発も後々問題になってくるでしょうね。結局、中国近海で獲れた魚介類も危険だと知った国民は、もう魚介類を食べなくなるかもしれません。事実、もう国民にバレ始めています。汚染水扇動を受けて、中国の一般国民は、ガイガーカウンターを購入して、買った魚の放射能を検出して安全を確かめようとし始めました。ところが、購入した人たちが、興味本位で、自宅の家の中や中国国内の海を測定して、その結果を SNS に投稿したのです。で、そのどれもがあまりに高い数値が出て驚いたという内容でした。皆さん驚愕だったのでしょうね。危険と騒いだ日本の処理水よりもはるかに高い汚染が自宅や町中、そして海岸でもなど至るところで検出されたのです。まさか中国共産党の指導者たちは個人がガイガーカウンターで測定するなど考えもしなかったことでしょう。もちろんこれらの SNS は削除され、ガイガーカウンターの販売も停止されました。これには中国共産党も慌てたでしょうね。その姿を想像するとちょっと面白すぎますね。今回話題のアルプス処理水というのは、世界中の原子力発電所から放出されているトリチウム以外の放射性物質を安全に関する規制基準値を確実に下回るまで多角種除去設備等で浄化処理した水を言います。トリチウムについては濃度を極限まで薄め、
国の基準値となる安全基準の40分の1、WHO 飲料水基準の約7分の1未満となるよう調整されています。安全基準を満たした水である上に、しっかりと管理された上で処分するので、環境や人体への影響は考えられません。IAEA 国際原子力機関からも、問題なしのお墨付きをいただいているのです。さらに、ALPS 処理水は、放流される前に測定・確認用タンクに貯められ、トリチウム以外の放射性物質の濃度が、国の基準を満たしているかどうか確認されます。その後、トリチウムについても、国の基準を十分に下回るよう、海水で希釈した後、海に放出されます。これだけ見ても、十分すぎる証拠が揃っていますよね。アメリカ CNN は、中国は、日本にとって最大の水産物の輸出市場ではあるが、日本の食品輸出の 15% から 20% に過ぎない。という経済専門家の意見を紹介。しかも、日本の食品輸出は、日本のすべての輸出の 1% に過ぎません。だから、中国が水産物を禁輸しても、日本のダメージは少ないのです。もし、中国が日本の食品すべてを輸入禁止にしても、日本の GDP への直接的な影響は約 0.04% だと報じています。これは、国民が1年に負担する金額に換算すると、わずか2000円ほど。大好きな日本の魚が食べられない中国や韓国の人々の方が、よっぽど困るんじゃないでしょうか。結局は、自国の水産物も売れなくなり、水産業者が苦しむだけになってしまうのです。今回の騒動の発端となった中国での塩の買い占め。中国人民の間で動揺が広がっていることを受けて、中国政府と国営メディアが国民に対して呼びかけをしています。しかしそれが、塩の買い占めなんて韓国がやるようなことをするな。我々は韓国人よりも理性的だ。などといった内容で、まさに傑作です。実際に中国の人々が、韓国の人より理性的なのかどうかはわかりませんが、こんな塩の買い占め行動が起きているのは事実なんですよね。むしろ、ここ最近は、韓国の方がマシに見えます。あと、中国や韓国では、日本大使館や日本人学校を襲撃する事件も起きています。強硬な反日主義者や市民活動家の行為のようではありますが、中国の日本大使館には、レンガが投げ込まれました。この、危険極まりない行為に関して、中国外務省の報道官は、日本が一方的に処理水の放出を始めたのが原因だと意味不明の発言。まるで日本側に責任があると言いたげでした。こんなので、よくもまあ理性的だなんて言えたものです。このように、責任を日本のせいにして、自国の過激な行動を追及する行動は起こしませんでした。ちなみに、中国の日本人学校にも石が投げ込まれています。本当に同じ人間とは思えないですよね。日本政府には折れることなく強気で抗議し続けてほしいと思います。また中国の SNS には、日本は世界の悪性腫瘍だ。日本人はいなくなるべきだ。といった日本を敵国視するような投稿も相次いでいるそうです。そして当然こんな投稿も中国政府は放置します。中国共産党指導部への批判なら即削除するのに、日本への攻撃的な投稿なら許容して放置。いっそすがすがしいですね。今回の件、中国にいる日本人は十分に注意すべきだと思います。正直なところ、中国への渡航危険レベルも引き上げた方がいいでしょう。レベル4くらいまで上げていいと思うんですが、皆さんはどう思いますか？さて、韓国でも同じような行動が行われています。ソウルの日本大使館では、侵入した14人の大学生が警察に逮捕されています。処理水放出に対して、日本のメディアが過激な抗議活動をしている中国人に取材したのですが、この反日行動をする理由が気分がスカッとするからだったとか。要は、処理水なんてどうでもいいんですね。理由は、何であっても、日頃の生活の鬱憤を晴らせれば満足なのでしょうか。まだ若いのに、なんだかかわいそうな人ですね。中国も韓国も、今、経済状況が急激に悪化しています。
社会に不満を持った人間が今後こうした過激な抗議活動を行い、さらにエスカレートする可能性がありそうですね。それにしてもです、中国が日本を敵対視して処理水放出にイチャモンをつけてくるのは理解はできませんが、政治戦略としてはわかるような気がします。アメリカに追随する日本は今中国への半導体輸出を規制していますからね。今回の処理水放流を、これ幸いに日本の水産物を全面的に輸入禁止にするという嫌がらせに出ているのでしょう。中国の水産物輸入禁止の報道があった際、日本の野村農林水産大臣が大変驚いた、全く想定していなかったと発言しました。これには多くの日本人が驚いたのではないでしょうか。中国はサイバー方面などすでに戦争の入り口を開けてしまっています。日本から半導体の輸出規制を受けている現状が続く中、今後も様々な手段で日本に嫌がらせをしてくることは想定の範囲内。台湾に仕掛けたマンゴーやパイナップルを禁輸にした実績もあり、十分に想定できたはずです。担当の大臣としてあまりに低い危機意識を暴露して多くの国民も呆れ果てたことでしょう。ご自分の立場さえ守れれば国益なんて関係ないのでしょうか。それともこれも作戦のうちなのか。今後も動向を見守る必要がありそうです。敵対国の中国が反対するのはまだしも日本と同じ西側という枠組みにいる韓国。しかも日本から経済支援を受けている立場で日本の処理水放出にイチャモンをつけてくるのはどうかと思いますよね。もう日本政府は韓国に対して経済支援などする必要がないのではと思ってしまいます。そしてさらに最悪の存在となっているのが日本国内にいる反対派です。なんと日本の国会議員の中に韓国や中国と足並みを揃える人間がいるのです。科学的に検証されたデータが提出され、専門の機関が認めた根拠を一切無視して処理水放出に反対する国会議員がいるというから驚きですよね。一体彼らはどこの国の国会議員なのでしょうか。韓国や中国と連絡を取り合い日本を陥れようとしているとしか思えません。例えば福島県で行われた処理水放出反対デモは日本の社民党が主催していました。しかもここに韓国の議員も参加していたんです。基本的に自国以外で外国人による政治的な活動は一切認められていません。しかもただの外国人ではなく韓国の議員たる人物が日本で行う政治活動、これ完全にアウトです。この集会には社民党代表の福島瑞穂議員、共産党の今渕智議員、小池晃議員、そして立憲民主党の石垣のりこ議員が参加していたそうです。政治に詳しい視聴者さんならこの名前を聞いただけでああと感じられるんじゃないでしょうか。石垣のりこ議員に関しては集会で汚染水と連呼していたのですが、これに対して立憲民主党は放置なんでしょうか。泉代表、ちゃんと党内の管理を徹底しないと、ただでさえ減ってきている議席がまた減っちゃいますよ。そして令和新選組では放射能汚染水と呼んで放出の撤回を求める声明を出し、さらに英語で SNS 上に発信しているありさま、一体何をしたいのでしょうか。代表の山本太郎は福島で原発事故が起きた後に福島産の食品は放射能汚染されていると表現して風評被害をまき散らしました。批判を受け謝罪はしましたが、全く心なんてこもってなかったんですね。今回の出来事も風評被害を拡大させて日本の水産業関係者を苦しめているのはまさにこうした人たち。それが日本の政治家というのですから、なんとも情けない話です。中韓だけでなく日本の野党が一緒に騒ぐからひどいわ。日本の議員が一緒に日本を貶めるとはひどすぎるね。辛い思いをして頑張って福島を盛り上げてきた、またはそれに関わってきた多くの人々の気持ちを思うと悔しくて泣けてきます。言われない中傷の声は大きいのに、それを正す声はいつも小さい。
自国の汚染水と中国の汚染水の魚介類は危険だ。日本も輸入禁止にして教えるべき。処理水は分かりやすいリトマス試験紙になりましたね。日本の水産物が危険というなら、尖閣諸島沖に来ている中国漁船は国に引き返せよと思う。いかがでしたか？これまで一部の水産業者の皆さんが処理水放出に反対していたのも、こうした売国だとも言える議員らが振りまく風評被害を恐れてのことでした。実際、ほとんどの日本国民はこうしたデマに流されないで処理水放出に理解を示しているのですが、当チャンネルの感想ですが、今回日本のためにならない、むしろ日本を陥れるような政治家というか活動家が炙り出される結果になりましたね。今はネットで情報を仕入れる時代。今後メディアを頼みに嘘情報をばらまいていた政治家たちがどんどん生きにくい時代になっていきそうです。よかったら皆さんの意見や感想も聞かせてください。それでは最後まで見ていただきありがとうございました。